今私は北海道の帯広駅に来ています。これから特急十勝10号のグリーン車に乗って札幌に向かいます。帯広から札幌までの所要時間は2時間55分。改札横にあるセブンイレブンで買い物を済ませます。せっかくなので券売機で切符を買うところから旅の流れをお見せします。実際の手順を見ていただくと初めての方でもイメージしやすいと思います。スマホに表示させた QR コードを赤く光るところにかざすと予約内容が出てくるので、確認してこの予約を発見するを押します。あとは切符が出てくるまで少し待ちます。出てきました。これで発見完了です。運賃は特急券と乗車券を合わせると 11,780 円でした。こちら南口のすぐ目の前にはホテル日光ノースランド帯広があります。帯広に泊まるなら駅に近くて便利そうです。改札機には乗車券と特急券2枚を同時に入れて通ります。この車両は先ほど札幌から到着したばかりで、車内清掃が今終わったところです。今から乗る特急十勝は19時15分発車で、札幌到着は22時5分を予定しています。本日は4両編成で運転。一番後ろに今ご覧いただいているグリーン車が連結されていました。今回のグリーン車の座席は革張りでツルツルとした質感のタイプです。高級感はあるんですが、私自身は布張りのシートの方が落ち着いていて好きなんですよね。もしかするとこの動画をきっかけに初めて私のチャンネルを知ってくださった方もいらっしゃるかもしれません。あるいはたまたまおすすめに出てきてクリックしていただいたのかもしれません。ただこの先も必ず皆さんの画面に表示されるとは限りません。もしまた旅気分を味わいたいなとか、懐かしい景色や路線をもっと見てみたいと思っていただけた方は、ぜひこの機会にチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。それでは早速乗り込んでいこうと思います。今回の特急十勝は札幌行き最終列車です。デッキにゴミ箱が設置されていました。ここから先は立ち入り禁止。座席は2列席の一番後ろを予約しました。8番 D 窓側です。今回のグリーン車は私一人。まさに貸し切りのような贅沢な時間です。では早速座席周りを見ていきましょう。これはフットレストといって足を乗せるための設備です。裏返しにすると座席と同じ柄になり、この面は靴を脱いでから使用します。窓下のコンセントにはパソコン専用と書かれていますが、スマホやタブレットの充電にも使えます。テーブルはこの肘掛けの下に収納されています。このテーブルは意外と安定感があり使いやすいです。札幌行きです。停車駅は目黒、十勝清水、新野、鳥羽、渋谷、新夕張、追分、南千歳、新札幌です。
頭を支えるヘッドレストは上下に動かせるのですが、古くなると保持する力が弱くなって上げても自然に下がってしまうことがあり、長年使われている座席ならではの特徴ですね。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話の際はデッキをご利用ください。これは上着などをかけるフックですね。乗務員へ声をかけ、コンビニで札幌クラシックを買っておきました。サーモスの保冷管は自宅から持参したものです。この保冷管に入れておくと一定時間は冷たさをキープしてくれるので便利です。購入後すぐに入れることで保冷管の効果を最大限に発揮できます。うまい。このスパイスビーフ、前に食べて美味しかったのでまた買いました。ビールのおつまみにぴったりでぜひおすすめです。こちらもセブンイレブンで売っていました。帯広に来たら毎回買っている気がします。その他こちらの2品も買いました。札幌までの所要時間は2時間55分です。特急十勝は帯広札幌間を1日5往復運転されています。19時15分、特急十勝10号札幌行きが発車しました。ここからは大橋俊夫さんの車内アナウンスに耳を傾けながら、夜の帯広を走り出す列車の車窓、街の光景をご覧ください。この先揺れますのでお気をつけください。また、エゾシカなどの野生動物が多数出没する区間を走行いたします。やむを得ず急停車することがありますので、立ち押さえた手すりなどにお使われください。JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございます。特急十勝号札幌行きです。停車駅は根室、十勝清水、新都、トマム、渋川、新夕張、追分、南千歳、新札幌、終着札幌です。座席はすべて指定席で自由席がございません。座席の指定を受けていないお客様は空いている席をご利用いただき、座席の指定を受けたお客様がいらっしゃいましたら席の移動をお願いいたします。車内がすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話の際はデッキをご利用ください。皆様のご移動を我々機殺隊が全力でお守りするんだけど、ちょっと窓の外見て。あそこにキツネがいる。だよね、あそこにも。自然に集めているとは聞いていたけど、こんなにすごいなんて。みんなはこれから観光に行くのかな。大野に複数の駅でスタンプ柱の皆さんが待っているみたいだから会いに行ってみてね。列車は目室駅に着きました。窓の外には暗いホームの明かりがぼんやりと浮かび、夜の旅路を演出しています。コンビニで見つけた炙り焼きかまぼこ、ホタテの貝柱入りという文字に惹かれてつい手に取ってしまいました。お酒のお供にぴったりです。思っていたのとは少し違いました。貝柱がそのまま入っているのではなく、
風味付けのように一部が練り込まれている、そんな印象です。2本目はグレープフルーツサワーです。列車旅の時はいつもサーモスの保冷缶を2本持参しています。うまい。列車は十勝清水駅に着きました。ここでは列車待ち合わせのため7分くらい待つようです。列車待ち合わせのため発車まであと7分ほどお待ちください。ただいま十勝清水駅に停車中です。列車待ち合わせのため発車まであと7分ほどお待ちください。今度は酒とばをおつまみにお酒を飲んでいます。待ち合わせしていた列車が到着しました。向こうは乗客が多そうです。乗車率は5割を超えていそうな感じに見えました。7分ほど静かに止まっていた列車がようやく再び発車しました。列車の遅れのご案内をいたします。待ち合わせ列車遅れの影響により、この列車ただいま約7分ほど遅れて運転しております。待ち合わせ列車遅れの影響により、この列車は約7分ほど遅れて運転しております。またこれより先運行状況により、電車の到着時刻が前後する場合がありますので、あらかじめご了承ください。本日はお急ぎのところ、列車の到着が遅れ、お客様へ大変ご迷惑おかけしておりますことをお詫び申し上げます。ご乗車ありがとうございます。視察隊の吾妻善一です。今日は任務で終点まで車掌さんのお手伝いを任されているんだけど、いやー、今回は平和そうな任務内容でよかったな。のんびり過ごせちゃったりしてえ、何この先の新徳駅で鬼が出たって嘘でしょ。どうしよう聞いてないよ。って冗談もうやめてよね。本当にいたら危ないんだから。何か気づいたらすぐ教えてね。吾妻善一でした。劇場は鬼滅の刃天上編第1章は大ヒット上映中です。皆さん映画館でお待ちしています。新徳駅の窓には人気アニメ「鬼滅の刃」とのコラボポスターが掲示されていました。地元とアニメのタイアップで駅の雰囲気にちょっとした彩りを添えてくれます。列車はシムカップ駅に到着しました。ここシムカップは北海道の中でも特に寒さが厳しい場所として知られていて、冬にはマイナス30度近くまで下がることもあります。実は私も昔仕事でシムカップに滞在していたことがありまして、その時電光掲示板にマイナス29度と表示されているのを見たことがあります。あの時の寒さは今でも忘れられません。
列車は北広島市に入り、車窓の向こうにはエスコンフィールドが見えてきました。ライトに照らされた球場が夜の闇の中に浮かび上がっています。ご利用くださいましてありがとうございます。またのご乗車をお待ちしております。今回は帯広から札幌へ向かう特急十勝10号に乗車しました。札幌行きの最終列車で帯広を19時15分に出発。途中の待ち合わせで7分ほど遅れましたが、その後はエンジン音も力強く、まるで遅れを取り戻すかのような走り。札幌到着時には帝国通りとなり、車掌さんがどこか誇らしげにそのことを放送していたのが印象的でした。乗車したグリーン車は貸し切り状態で迫力ある走行音を独り占めしながら、夜の北海道を駆け抜ける静かな旅を満喫できました。今回の動画はいかがでしたでしょうか。今後もバスや鉄道、飛行機、そしてフェリーの動画も配信していきます。よろしければチャンネル登録と高評価ボタンを押していただけると動画更新の励みになります。最新情報に関してはインスタや X をフォローして覗いてみてください。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。